安倍総理は所信表明演説の中でアベノミクスの結果を出すと言われましたけれども、本当にその結果というのをこれから出せるのかどうなのかということも含めまして、大西さんにもお話していただきます。私たち普通浜典子さんとか金子勝さんとか経済学者の話っていうのは結構聞いてるんですけれども、この実践の現場で、働いていた方のお話というのはなかなか聞いたことがございません。それで今日は元金融ディーラーとでいらした大西さんからお話を伺うことにいたしました。経済用語というのは私本当によく私なんかは分からなくて勉強しようかなと思うんですけど、すぐにつまずいちゃうんですね。きっと男性の方たちは皆さんよくご存知だと思うんですけど、まあ、比較的女性はちょっと弱いところがございます。まあ、そんなことも含めまして優しくお話ししていただければと思います。それでは大西恒樹さんにお話ししていただきます。よろしくお願いいたします。皆さんおはようございます。私は大西恒樹と言います。おはようございます。今日は土曜日、来ていただきありがとうございます。中西さんに経済の話をちょっとしてくださいというふうに言われて、もうもちろんと私も望むところというところでお話を今日はさせていただきたいと思います。今日は本当に、目から鱗の財政金融基礎知識ということで、おそらくほとんどの人が知ってるつもりで、実はほとんどの人が全く知らないことを話します。でこの概要が分かれば、例えばその今の言われたアベノミクスとかですね、今のその経済の状況、まあ、本当に貧困も深刻になりつつあります。この日本でですね、300万人以上の子どもたちが貧困状態にあるという、そんな状態になってます。なんでそうなってるのか、それが本当によくわかります。もうそりゃそうだよねって話になりますので、そういう対極をまず皆さんに分かっていただく、そこから全てが始まると思ってます。なのでその話を今日はしたいと思います。まず簡単に自己紹介、私大西恒樹、東京オリンピックの年に生まれました。2月29日です。4年に1回しか誕生日に来ません。ただ一応日本の民法上は誕生日の前の日の24時に年を取ることになってるんで、52歳、ちゃんと被選挙権はありますと。まあ、上智の大学を出まして、でその後在学中にシアトル大学政治理論の専攻で、まあ、留学しまして、その後は JP モルガンの資金為替部、ずっと為替ディーラーで、ちょうど1986年入社なんで、85年のプラザ合意以降ですね、ドル円の円高が急激に進む中、ずっと為替ディーラーをやりました。その後、まあ、他の銀行、まあ、ヘッドハントされまして行って、まあ、ずっとこんなようなことをずっとやりました。ただ、まあ、その要するに金融市場というのはお金でお金を作り出すということで、まあ、意味がないなと。お金でお金を作り出してるっていうのは、まあ、これをあと何十年もやるのかと考えた時に、これをずっとやるのはもうちょっと嫌だなと思ってやめて、でそれで自分で会社を作って、まあ、IT 関係の会社を作って、ちょうど96年だったんですが、まあ、その時に、ちょうどインターネットの黎明期で、で、まあ、IT 関係の仕事を始めて、でそれがある程度軌道に乗ってから、今度もっとその、まあ、為替もその IT も両方ともバーチャルな仕事だったもんですから、もうちょっとそのリアルな仕事がしたいということで、まあ、これは横浜市青葉区枝でこうピッツェリア丸太なんてピザ屋を始めまして、自分でピザを2年ぐらい焼きまして、よく質問に回せるのって、いや回しません、回してる時間ないんで普通にこう伸ばして、ナポリピザを焼いてましたと。2年ぐらいやってます。それから、まあまあ、両方並行して仕事を、まあ、2年ぐらいで自分が焼くのはやめたんですが、まあ、オーナーとしてずっとそのから10年ぐらいピザ屋はやって、去年そのピザ屋は売って、まあ、今年から本格的に政治活動、この政治団体フェア党代表っていうのは私が5年前に、ちょうど震災の年ですね、違う名前で実は設立したんですが、まあ、当時私よく石巻に通ってまして、結局根本的な問題って全部お金の話なんですよね。皆さん本当なんで困ってるかっていうと、まあ、震災でこう家も壊されて、で支援金義援金合わせたってせいぜい300万とか400万600万そんなもんです、全壊しても。でそれで結局そのみんなあとどうなるか分かんないと、町自体がどうなるか分からないと、で直すんだって1000万2000万かかると。
で結局皆さんお金で困っていて、まあ要するにお金って今儲かるところにしか行かない仕組みになってますよね。当然その困ってる人のところに行かないと。でようやく支援金みたいにその配るグラントっていう政府が配るのも、これは阪神の時に初めて法律ができて、で今度その、まあ、東日本の大震災の時にそれが適用されたと。でそれでも全然足りないと。なんか根本的にそういう話を突き詰めた時に、やはり僕はずっとその金融でずっと現場見てましたから、お金が当然来ないなというのも分かってましたし、それを根本的にやっぱり直すにはどうしたらいいかと考えた時に、やはりこれはもう本当に中央政治から変えていくしかないということで、政治団体を、まあ震災の年に立ち上げて、それからずっと活動してます。で今年から、まあ、もしかしたら今年4月に衆参同時があるということを念頭に、2月からずっと神奈川8区、横浜市青葉区、緑区で、まあ、ずっと街頭活動を通じて話をしてます。今もやってます。でいよいよそれがもしかしたら2年後と思われていたような衆議院選挙が、もしかしたら今年の末とか来年の頭にもあるかもしれないということで、まあ今も昨日もやってましたし、昨日やったのか、一昨日か、まあ基本的に毎日ほぼ街頭活動してますと。まあそんなような人間です。まあそういった活動の中から中西さんとも、まあ今回お会いして、でそれでお話をいただいて、ぜひ経済の話は皆さんに、もうこれは日本中の人、世界中の人に分かっていただきたい、とっても大事な話なんで、今日はよく本当に聞いて、でそれをできればその後伝えていただきたいなと思ったりもしながら話をしたいと思います。まず、最も基本的なところからお話します。これはまずぜひ皆さんに知っておいていただきたい、これは重大な事実です。日本はまず世界一のお金持ち国です。このことを知らない人が多すぎます。これは財務省のホームページに行ってですね、数字を見れば分かるんですが、大体ほとんどの人がこう言われてもキョトンとして全然実感もないし、知らないのは、そもそも政府の借金が大きすぎて、そのことばかり言われて、1人当たり借金700万なんてことも言われて、でそれでその話がもう大変だと。だからもう消費税も上げなければいけない、税金も上げなければいけない、全部嘘ですから、そのことは後で説明します。そんなことばかり言われてるんで、実は本当に多くの人がこれを知らないと。で実際その日本の政府の借金ってこれ誰が貸してるのかっていうと、基本的にこれ国内、全て国内の貸し借りなんですね。日本の政府の国債の9割以上は日本の機関投資家が買ってます。で機関投資家っていうのはこう銀行とか生命保険、損保から年金運用金、要するに皆さんの資産を集めて運用するところがほぼ全て日本の政府の国債を買ってるという、国内の貸し借りに過ぎないんです。で国際的に見れば世界一の日本はお金持ち国で、これが実際の数字です。これは財務省のホームページに行って、これちょっと2014年末なんで新しいのがまた出てると思うんですけど、主要国の対外純資産というページが財務省のホームページに行くと載ってます。でぶっちぎりの1位です。366兆円相当の、対外純資産を持ってる。対外純資産ってどういうことかっていうと、日本が世界中に貸しているお金があります。これはだから世界に投資している、外国の、まあ、証券債券、土地とかもいろんなものに、ね、投資している金額、それから今度外国が日本に投資している、日本の株を持っている、日本の政府の国債を持っている、投資金額の差し引きです、ネット金額です。だから差し引き、我々は世界に366兆円相当貸しているってことですね。で日本がぶっちぎりの第1位で、2位が中国の214兆円で、3位がドイツの155兆円相当で、4位スイス、5位香港で、一番下アメリカ合衆国834兆円の赤字です。で彼らは世界中からお金を借りまくってます。もうぶっちぎりの1位です。大体こんな借りられる国ほぼないです。アメリカだから借りられるんです。世界の基軸通貨ですから、ドルが、だみんなが持ってるんですと。というこれは状態で、でよく日本のホワイトカラーの生産性が低いなんてこと言われますよね。あれは単純にその皆さんの給料をドル換算して、で海外の人たちのホワイトカラーの給料をドル換算して、それ比べてるに過ぎないんですよ。で根本的に違ってるのは、それはホワイトカラーの生産性は全然示さない、ただ給料をもらってるだけの話なんで、アメリカはお金を借りまくってそれを払ってるだけなんですよ。つまりどういうことかというと、日本が間違いなく世界一、日本の労働者というのは世界一生産性が高い、これも覚えてください。
間違いないです。これは事実です。なぜかというと、この366兆円の黒この、対外純資産どうやって稼いだかというと、我々はこの30年間ずっと黒字を稼ぎ続けてきたんですよね。ずっと黒字を稼ぎ続けてきたから、要するにどういうことかというと、我々がこの30年間自分たちが国家として消費する以上の価値を世界中に提供し続けた。だからその対価として黒字が溜まってくるんです。我々日本が存在することによって、世界から輸入して消費するものより世界に価値を提供する方が圧倒的に多いから、それが黒字で溜まっていくんです。日本は世界一、国家として存在するだけで世界に対して世界一に価値を提供している国なんです。逆にアメリカってどういう国かというと、844兆円もの世界一 の赤字を負ってるっていうことは、この何十年もの彼らは自分たちが生産するよりはるかに多くの価値を消費し続けて、自分たちで賄いきれないから、それを世界中からお金を借りて買って消費し続けているところです。だからアメリカのホワイトカラーの生産性、よく世界一って言われますが、一番世界一低いんです。間違いないんです。でもちろんアメリカ その労働者、アメリカの人々、個人で言えばとてもクリエイティブで、とても生産性の高い人たちがたくさん住んでます。で基本的には彼らの最大の問題は、ただ本質的には破壊でしかない、その軍事費に多くの人の時間と労力と才能を使いすぎてるんです。それに全部使っちゃってるんで、結局こんだけのマイナスを負っているという。だから彼らの根本的な問題っていうのはそういうところ でこういう大きな対局を見ると、ぶっちぎりのトップが日本なんですよね。で一番最下位がアメリカなんですよ。でちょっと見ていただければ分かりますけど、彼らにしてみれば、日本の366兆円分の資産を持っていけば、自分たちの借金が、まあ、半分近くとは言わないまでも500兆以下になるんですよ。つまりこの本質を見ると、 TPP が何かっていうのはよく分かるんですよ。今までの貿易ルールの中でずっと勝ち続けたチャンピオンの日本の世界一の資産を、どうやって今までのルールの中で負け続けたアメリカが奪っていくかっていうのが TPP の本質です。それ以外のもの何ものでもないです。でよく、まあ、結局 TPP を推し進めるときに、まあ、それで輸出するんだ、関税をなくして輸出するんだと言います。で根本的に国家経営のあり方として、輸出するっていうのはもう間違ってるんですよ。どういうことかっていうと、これなんでこんだけ稼いだかというと、ずっと黒字を稼ぎすぎたんですね。ただこれ366兆円日本人が持ってるんじゃないんです。海外に貸してますから。どういうことかっていうと、これは全部外貨で溜まってるんですよ。黒字っていうのは外貨で溜まります。外から輸入する代金も外貨で支払いますし、外に輸出する代金も外貨で受け取ります。ですから黒字ということは差し引き外貨が溜まっていく。で実際これは366兆円って言いますけど、実際3兆ドル相当なんです。3兆ドルの外貨なんです。でたまたまこの時の年末 その要するに為替が120円ぐらいだったんで、3兆ドルイコール366兆円というふうに財務省が円計算して円換算して載せてるだけなんです。これ全部そうです。基本的には上の上位のこれ全部外貨って、みんなドル持ってるんです。決済通貨なん で一応アメリカ国債は安全だと言われてるんで、そういう主要国が全部ドルを持ってる。それを全部借りてるのがアメリカ合衆国。こういう状態です。で実はこれっていうのがとても日本の労働者にとっては苦しいこと。どういうことか、まあ、そもそもこれどうやって黒字で、ドルで黒字が溜まっていくって言われてもあんまりこうピンとこないんで、これちょっと分かりやすく図解し、もしかしたらいらなかったかもしれないんですけど、最初これそもそもどういうことかっていうと、日本戦後すぐの時、資源もなくて外貨もなかったんですね。負けて、だからまずドル借款して、外貨を借りて、でそれでドル払って原材料を輸入して、でそれで製品作って、まあ2ドル1ドルの原材料で2ドルで売って、でそうするとまあ2ドル黒字になる、まあ、ドル返済っていう、こういった流れでとにかく日本は復興する以外なかったんですよ。外貨もそれから資源もなかったんで、で大体このドル借款って70年代ぐらいでほぼ終わったんですね。で結局その後、まあ為替市場、まあ
71年のニクソンショックの時にドルと金の交換線を停止して固定相場から変動相場になったと。で、そのぐらいからもう日本は、200円、為替相場で200円売って1ドル買って、それで原材料を買って、で製品にしてこう2ドル受け取ると。差し引き、1ドル黒字なんです。この2ドルを、売ると、為替市場で売ると。単純に個々の企業で言えばもちろん売れるんですけど、国家全体として見ればそもそもドルを売って円を買いたいんだけど、この円って日本でしかすられないんです。日本人しか基本は持ってないんですよ。だから2ドルで2ドル、これをどんどん売っていくと為替がこうどんどん円高になっていくんです。これが膨らめば膨らむほど。だから結局売れないままドルっていうのはババ抜きのようにその日本人の間をぐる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 回っている。日本人の誰かが必ず持ってるんです。で実際日本の政府が約1兆ドル、100兆円相当アメリカの政府に貸しっぱなしですよね。おそらく返ってこないですよ。それからこうやって輸出、ドル、黒字を稼いだ輸出企業とかが海外に例えば工場とかそういった形で資産で運用してて、要するに全部これ稼いだ黒字は全部海外にあって、全部海外に貸しっぱなしってことです。それが3兆ドル相当。これがどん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 膨らんでいってここまでなってしまったと。でその間にドル円200円ぐらいだったものがプラザ合意がありましたよね。でプラザ合意というのは何かというと1970、70年代から80年代黒字をどんどん稼いだもんですから日本の貿易黒字が膨大になって、それから当時西ドイツの黒字も大きくなって、でアメリカの赤字が膨大になりましたと。でその貿易不均衡を是正するために今から31年前ですよ、1985年にまさに私が入社する1年前、そのアメリカの膨大な赤字と日本と西ドイツの黒字を、それを均衡させるためにドル安誘導をして、で円高誘導、それから当時西ドイツのマルクを高く誘導してこれを是正しようとしました。だから結局それで200円から100円こうなると、もともと3兆ドルってその当時は600兆円ぐらいの価値があったのが今300兆ぐらいになっていると。だから2014年で120円の時は366兆分だったのが今300兆までになってます。100円ぐらいなんで、どんどん目減りはしますね、当然ね。でこれはね、とっても日本人にとっては間違った政策なんですよ。なぜかというと結局我々何をしたかというと、1985年の、プラザ合意の時に要するに円高誘導して黒字を減らしなさいっていうのがアメリカからのメッセージ、基本的に世界中からのメッセージだったんです。で国際公約としてバブルの3年間だけはそれをやりました。内需拡大型の経済、よく多分皆さん80年代聞かれたと思うんですけど、輸出一辺倒の経済から内需拡大型の経済に転換する、バブルの3年間だけそれをやったんですけど、バブルが崩壊して経済が悪化したときに結局どうしたらいいか分からなかった時の政権がまた元のもうバカの一つ覚えに戻って成功体験にしがみついて、ひたすら黒字を増やして輸出して、それで GDP を増やしていくっていう本当に同じことをやり続けた結果、我々は3兆ドル相当のこの世界一の黒字を稼いだんですが、これを稼ぐ過程で何が起きたかというと、当然200円だったものが100円とか79円になったということは、今まで通りのコストで作ってると輸出価格が倍になるわけですよね。今まで200円で作ってたのが1ドルで売れたのが200円で作ると2ドルになっちゃうんですよ、この段階で。だから何やったかというとコストを削りましたよね、ひたすらコスト、多分皆さん覚えてると思うんですよ、80年代90年代もうとにかくコストを削りましたね。でコストっていうのは当然誰かの売上または給料なんですよ。で国内でひたすらコストを削っていくと、みんなの給料または、売上はどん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 減っていくんです。で国内にお金が回らなくなります。でどうなるかというと当然デフレになるわけです。でまさにそうなってるわけですね。で根本的に我々は国家経営の在り方をこの30年間ずっと間違い続けてきたと思うんです。でもしかしたら自民党政権を支持している人たちは自民党は経済財政金融だけは分かっていると思っているかもしれない。とんでもない大間違いなんです。彼らは全く財政も金融も経済も、そもそも国家経営のいろはすら全く分かってないとんでもない音痴が、要するに戦後70年間ずっとバカの一つ覚えみたいに同じことをただ単に惰性でやり続けた、それが今の自民党政権なんです。
結局今のアベノミクス、これは多分後で質問あると思うんでその時に説明しますけど、やってることも同じことなんです。今まで70年間同じことをやってきた延長線上でずっとやろうとしていて、要するに TPP も結局よくその TPP を推し進める派はね、それによって輸出を増やして GDP 経済成長って言いますけど、それをやり続けた結果が今のこの状況なんです。経済成長をする視線がためにひたすら黒字を増やして輸出をし続けるっていう、そういう間違った政策をやり続けた結果がこういう状態。だから世界一のお金持ち国で300万人以上の子どもたちが貧困状態にあるって、これバカでしょって話なんです。世界一のお金持ち国なのになんでそんなにもう6人に1人の子どもたちが貧困状態。それだけじゃないですね、若い人たちは本当厳しいです。それも後で話をしていくとなぜそうなってるかっていうのが明確に分かるんで、それもぜひ知っておいていただきたいと思いますけど、要するにもう全く財政金融の基本が分かっていない人たちがこの国をずっと動かし続けてるっていう、その恐ろしさ。それに対してちゃんと物を申せるマスコミも専門家も全くいない。はっきり言って先ほど名前出た浜則とかああいう人たちも経済の専門家も分かってないんです。分かってないのに分かっているようなことを言っていて、根本的な原因をちゃんと説明できないままただ批判してるだけなんです。だから多くの人たちはそれにはくっついてこないんです。ちゃんとした説明をすれば必ず多くの人たちが必ずついてくるんで、ちょっと説明続けますね。で、じゃあ国際的に見れば世界一のお金持ち国は分かったと、まあ、皆さんこれ絶対覚えてくださいね。世界一のお金持ち国で我々は世界一の生産性を誇る国民です。で、問題は政府の借金ですよね。でこれも先ほど言った全部国内の貸し借りに過ぎないんです。国際的に見れば今言ったように世界一のお金持ち国です。で、政府の借金、これもまあ本当にずっと言われてる嘘です。政府の借金なんで大変か、政府の無駄遣いが大変だと。だから身を切る改革をしなきゃいけないとか、税金を上げなきゃいけない、消費税を上げなきゃいけない、全部嘘です。嘘か全く分かっていないかのどっちかです。今の政府の借金の本当の理由っていうのは政府の無駄遣いでもなければ税収が足りないせいでもないです。お金の発行の仕組み、それそのものにあります。実は政府の借金イコールお金の発行なんです。これほとんどの人が知らないんです。これが根本的な問題です。ここから本当に肝に入ってきます。お金の発行、今の金融システムがどうなってるかっていう説明ですね。まず、政府の借金イコールお金の発行って言われてもほとんどの人がおそらくピンとこないんで、まずお金の発行の仕組みから説明しますね。お金の発行っていうのは大抵の人が日銀か政府が発行してるんだと思ってますが、そうではないです。お金、現代のお金っていうのは日銀が発行してるんでも政府が発行してるんでもありません。もちろん皆さんのお手元にある、お札には日銀券と書かれています。しかし日銀が発行してるんじゃなくて、それは国立印刷局が吸ってるだけです。で、それでその日銀券、結局ね、その日銀券、日本中の紙幣を全部集めるといくらがになるか皆さんご存知ですか？誰かご存知の方いらっしゃいます？大体ね、どうぞ。そう、まさによくご存知です。だから80兆から85兆円ぐらいなんですよ。でそれに対して日本中の皆さんの現金預貯金全部合わせるといくらぐらいになるか、それもご存知ですか？そうです、おっしゃる通り800兆から900兆ぐらい。これは郵便貯金除いた金額です。で郵便貯金も入れると1000兆1100兆ぐらい。要するにないじゃん、足りないじゃんって話です。でそもそもよく日銀がお金をするとか政府がお金をする、まあ、政府の借金イコールお金の発行なんで実質的にはそれをやってるんですけど、すれないんですよ。電子情報だから貸し借り情報に過ぎないんです。でどうやってお金って発行されてるかって、この根本の説明しますけど、信用創造って皆さん聞いたことありますよね。おそらく聞いたことあると思う。最近は学校でも教えてるらしいんですけど、信用創造でお金っていうのは増えてきます。これどういうことかっていうと、例えば私が銀行に100万円預けますよね、A 銀行で。この100万円を、まあ、銀行は貸せます。銀行は預かったお金貸していいことになってますよね。ただ一応その全部貸していいわけじゃなくて、まあ準備金を、預金準備率というのがあって、預かったら預金の、まあ、これ実際はこれ、このここでは 1% にしてます。一応実際はもっと低いです。
1% 以下です。預金の種類によって、定期預金とか普通預金によって、まあ、より引き出されやすいものに関しては高いし、定期預金みたいに引き出される確率が低いものに関しては、預金準備率が低いことになってます。だから本当に全部その実際には何パーセントかって誰にも分かんないです。それぞれの預金額全部計算しないと分かんないんで。ただ実際は 1% よりずっと低いです。で仮に 1% とすると、まあ、そのうち 1% 1万円を日銀に準備金として預けて、で残りは貸していいことになってます。これ貸しますよ、ね、だけどここで問題なのは私の100万円の預金はなくならないですよね。それは誰かに貸したからといってなくなってしまったら困るわけです。僕の預金なくならないですよね。でそれを貸しますと、で借りた人の口座に銀行っていうのは、まあ、自分のその銀行に口座を持たせますよね。でそこに振り込みます。振り込む、別に振り込まないんです。書くだけだから、数字を電子情報として99万円って書き込むだけです。この瞬間にもともとの100万円の預金の他に99万円生まれてるんですよ。でこれをまあ使いますよね。借りた、なんか目的があって借りるわけですから、で使う。でこれ誰かが受け取ります。なんか物を売ったりサービスを売ったりした人がこの人から受け取るわけですね。でこの人はもう別にもう現金99万円と認識するわけです。預金99万円、誰の借金だとも思ってないですよね。でこの瞬間にもう100万円と99万円があるんですよ。199万円になってるんです。でこの B 銀行はまた預かった 1% 9900円を日銀に預けて、これまた貸すことができる。残りの98万100円を誰かに貸すことができる。でこれ貸してまた使って別の銀行に振り込むと、結局いつの間にか300万円ぐらいになってるんですよ。これ永遠に繰り返されるわけですよ。ぐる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 、要するに借金とお金が回り続けて、結局もし預金準備率が 1% だとすると、もともとの100万円からどれだけお金が生まれるかというと1億円になるわけです。いつの間にか1億円の預金が経済全体で生まれていることになった。これが現代のお金の発行の仕組みです。日銀が発行しているのも政府が発行しているのも何でもないです。よく日銀の金融政策って言いますよね。何をやってるかというと、日銀は世の中の借金の量をコントロールしているだけなんです。要するにお金をすれ、日銀はすらないです。お金を増やす、どうやって増やすかというと、金利をまず下げますね。金利を下げるとお金を借りたい人が増えるわけですよね。要するに金利も、まあ、金利も減って、より負担が少なくなるわけですから。でそうすると銀行が、まあ、お金を貸すと。でそうやって借金が増えていくと全体のお金が増えていきますと。で逆に今度お金を減らしたときに金利を上げる。そうすると今までの金利では借りられたけれども高くなれば返せない人が出てきたりとか、借りられない人が出てきたりとか、でだんだんそうすると借金の量が減ります。そうするとお金が減っていきます。日銀がやってることはそれだけ、ただ単にお金の量、借金の量を調節してるに過ぎないんです。お金発行してるのも何でもないです。だからよくアベノミクスで異次元の金融緩和ってやってると、世の中の借金の量を増やそうとしてるだけの話、あくまでも借金を増やしてるんです。お金を吸ってるって言いながら同時に借金も増やしてる、というか借金を増やし続けないとお金が増えないという、そういう仕組みになってる。でここで皆さん、常識的に皆さんは気がつくんですよ。おかしいじゃないかと。これお金がどんどん増えていくじゃん。でしかも借りた人は当然金利分のお金を余計につけて返さなきゃいけないんで、で全部のお金が必ず誰かの借金なわけです。その全てに金利がつくんです。で全員が金利分のお金を余計に集めて返さなきゃいけない。で返しちゃったらお金が今度逆消えるんですよね。これお金を借りるからお金が膨らんでいくんだけど、信用創造って言いますけど、返していったら信用収縮って言って、どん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 これが逆回転を始めるとお金が減っていくんですよ。だから当然お金ってのは増え続けないと立ち行かないです、この仕組みは。で増える、お金が増えるにも当然借金が増えないとお金って増えないんで、要するに今の金融システムというのは、とにかくお金と借金が無限にずっと永遠に増え続けないと立ち行かない仕組みなんです。これは世界中ほぼ全ての国が、ほぼ全ての通貨が同じ方法でお金というのは発行されていて、ほぼ世界中の通貨がずっと借金とお金を増やし続ける、そういう金融経済の上に乗っかって我々人間は、人類はほとんどの人類は生きてます。それが今の根本的な状況です。でさっき言った政府の借金イコールお金の発行で、これは、このグラフちょっと数字見にくいんですけどね、ここが1981年です。でこれが2014年です。
で、ここの数字が100兆、これが1000兆です。で、まずこの M2 っていうこの青い図、一番上のこれ M2 っていうのは、先ほど説明した皆さんの現金預貯金、プラス M2 プラス CD って昔言われてたやつ、ずっとその指標としてあったものなんですけど、要するに皆さん、日本中の皆さんの現金預貯金を全て合算したものです。でこれは指標に使われるのはずっと古いデータからずっとあるんで、要するにここが200兆そこそこのとこから、まあこれが先ほどおっしゃられたように、まあ、900兆、880兆、900兆ぐらいのところまでずっと増え続けてます。これ僕が言った通りですよね。お金はとにかくずっと増え続けるんです。これは必ずこうなんないと立ち行かない金融システムなんで、これは自明なんです。これ当然の気がするんです。必ずもう今から、これはまあ35年前からずっとこの M2 は増え続けました。でここだけね、へっこんでるの気がついたと思うんですけど、これバブル崩壊ですよね。ギュッと伸びたのは借金をみんな借りまくって、土地を買いまくって、でそれが今度バブルが弾けて、まあいろんな破綻があって、それでも落ち込んだといっても減りはしないんです。これちょっと減ったように、若干ちょっと減ったんですけど、もうこの時多分皆さん覚えてると思うんですけど、もう阿鼻叫喚の大変な状況になりましたよね。バンバン破綻しましたよね。お金が減るっていうことはそういうことなんですよ。借金と信用騒動でお金を増やし続けてる、それがベースの経済の中で、金融経済の中でお金が減るっていうことイコール本当にバブル崩壊の時のような大混乱が必ず起きるんです。だからこれは基本的にありえないんです。この時だけもう得意なケースです。ここあまり増えすぎたんで、要するにお金はずっと増え続ける。でこの間借金も当然増え続ける。でこの水色の線ですね、これ銀行貸出残高なんですよ。まあ、これちょっと数字がこの前はないんですけど、基本的にこれに沿ってずっと来てるんですよ。要するに健全な経済の時には銀行がとにかくお金を貸してお金を増やして、そしてお金を借金を増やしてお金を増やし続けた。健全な経済の時にはとにかく右肩上がりの GDP が増えてる時はそれができたんですよね。そうやってお金を増やし続けても経済成長があったんで、ここまでは、まあ、ある程度順調だったんです。でバブルの時に銀行がおかしなことをやりだした、これも後で説明しますけど、まあ、膨大に借金を膨らまして、でその後要するにあのバブル崩壊してからですね、もう厚物に懲りてナマスを吹く状態で銀行はお金貸すのやめました。ピーク500兆以上のところからもう本当に400兆切れまで100兆以上ガーンとお金が減ったんです。だから90年代は本当にもう大変な時代でしたよね。冬の時代でしたね。銀行がお金を貸さなかったから。で銀行がお金を貸さないってことはその借金でお金を増やせないってことです。だけどこれはマストなんですよ。必ずこれはもう右肩上がりでお金と借金が増え続けないと立ち行かない金融システム。何をやったかっていうとこれですよ。この緑の線、これは国債の残高です。つまりここから急に増えてますよね。このとこから誰かがとにかく借金をし続けてお金を発行し続けなければ立ち行かない金融システムなんです。誰かが最後まで借りられる政府に必ずその付けは回るんです。もうバブルが崩壊して銀行の貸し出し残高がうんと減った時にとにかく政府が赤字になろうが何しようがお金を借りて使って皆さんにお金を回さないと今の金融経済は絶対立ち行かないから日本の政府はそうしたんです。これは根本的にこの時のこの決断が間違いだったとはこの時点に戻って言うことは多分できないと思うんですけど、まあ当然のケースとしてそうなりますと。その結果国債の残高がもうここまでいってるんです。でここでね、皆さんぜひ気がついてほしいのはこれが大体880兆ぐらいです。あ、900兆ぐらいかな。これが880兆ぐらいですかね。政府の借金の残高と皆さんの現金預貯金全て足した金額がほぼ同じ金額だっていうことに注目してほしいんです。これがどういうことを意味するか。でさっき言ったその政府がずっと借金をし続けてお金を発行し続けた、具体的にどうやるか、それを説明しますね。
今の政府の税収はだいたい50兆円ぐらいですね。一般会計予算が100兆です。つまり50兆円しか税収がないのにもかかわらず100兆円の予算を最初から組んでるんですよね。でこれどうやってやるかっていうと、足りないんで、まあ、国債お金を政府が国債を発行してお金を借ります。借金50兆円でね。このまず税収って何かっていうと、これマネーストック、皆さんのこれお金ですね、現金預貯金から当然税金っていうのは徴収しますよね。お金が皆さんから税収50兆円徴収されるんで、皆さんのお金は50兆円減るんですよ毎年。でそれに対して予算100兆組んでるってことは、50兆円を借りて差し、まあ、50兆円、借金の50兆円分と税収の50兆円分合わせて予算100兆円分使うわけです、政府が。で政府が使うと当然これは民間に流れます。公務員の給料とか、それから、まあ、公共事業の代金とか。そうすると皆さんのお金が100兆円増えるんですよ。50兆円集めて100兆円使うんで、でこの50兆円は借りて使うので、そうするとね、差し引き50兆円分、もともとマネーストック893兆円だったのが943兆円、50兆円分増えるんですよ。だけど政府の借金も50兆円分増えるんですよ。つまり今の金融システム、政府が借金をしながら、税収以上のお金を使ってるってことは、その分ずっとお金を増やしてるんです。だから同時進行でこれは上がっていくんです。政府の借金と皆さんのお金っていうのは並行してずっと増えていく。これをやり続けたんです、20年間。これをずっとやり続けた結果、政府の借金が今880兆になってます。でじゃあもう政府の借金大変だと、税金で返せと、プライマリーバランスとか言ってますけど、どうなるかっていうと、今度はじゃあそれを返すために税収100兆にします。予算50兆しか組みません。要は差し引き50兆円分返しましょう、返済。100兆円の税金っていうのは皆さんから、皆さんのマネーストック、お金から193兆円の中から集められる、100兆円減るんですよ。それに対して予算50兆ということは、公務員の給料とか、それから公共事業の代金50兆しか皆さんに戻ってこないということです。差し引き50兆円分のお金が減るんですね。だけどまあこの分で国債の残高は50兆円分減るので、確かに政府の借金は50兆円減りました。でマネーストックも830、お金も843兆円、50兆円分減りました。これずっとやっていくと、もう当然わかると思いますけど、毎年50兆円返していくとするとお金がなくなるわけですね。皆さんのお金が893兆円あったものが全部返すと13兆円しか残んないんです。日本中の皆さんの現金預貯金が13兆円しか残んない。これをずっとやったら多分何十年もかかるんですけど、金利がかかるんでとても足りやしない。政府の借金を税金で返すという選択肢はもはや存在しないんです。絶対にありえないんです。だからそんな嘘に騙されちゃダメなんです。こういう単純な仕組みを知ればそんなことはありえないということがよくわかるはず。だこの間本当に残念な民進党の代表選挙ありましたね。何が残念かというと、幹事長が野田さんなんですよ。この嘘にすっかり騙されて消費税を上げた張本人なんですよ。もうね、野党共闘とか民進党とかやめた方がいいです。全く何をしていいか分かってないんで、もちろん自民党も分かってないです。今我々がやらなければいけないのは、何をしたらいいかちゃんと分かった人たちを政界に送り込まなきゃいけないんですけど、じゃあどうすればいいのかと。これ単純な話なんです。お金を、そもそも誰かの借金としてお金を発行しなきゃいけない仕組みが根本的な問題なんです。しかもこれ日本だけじゃなくて世界中でそれをやっていて、必ずこれは破綻します。今ドイツ銀行が破綻しようとしています。これ全くこれデジャブなんですよ。2008年に世界金融危機リーマンショックありましたよね。要するに金融機関というのは何をして、僕もその現場にいたので分かるんですけど、お金を増やすのが仕事なわけですよ。お金を集めてお金を増やすのが仕事なんですね。お金って増えないんです、別に。
日向に置いといて水やったって増えるわけじゃないですよ。お金は借りる人がいて、それを金利分のお金を余計につけて返してくれないと絶対に増えないんです。で、誰がそれをやってるかって、そもそもそうやってお金って増やし、お金だけ増えても意味がない、実体価値がないと、バブルに過ぎないんで。で、当然その経済がまあ悪化してきたりとか、それこそブリックスとかそこら辺の新興国もまあかなりトーンダウンしていくと、もうね、お金を増やしてくれる人はいないわけですよ。で、それでも無理やり増やそうとするとどうなるかっていうと、いろんなもうおかしなものを作るわけですよ。それこそデリバティブとかそういったことで金融商品を作って、当時は CDS とかもう CDO とか、そのもう細かいことは説明しませんが、もうしょうもないものを作って、とにかく帳簿上のお金をどんどん膨らまして、こんだけの資産がありますっていうことを見せて株価を釣り上げて、さらにそれをまたその格付け会社さんが格付けして、それを担保にさらにもっとお金を調達してっていうことを、とにかくバブルを膨らまし続ける、そういう方法でしか金融機関ってもはやお金を増やせないんです。で、それがまあバブルだったねっていうのがまあはっきりしたのが2008年 で、結局その状態がずっと変わらないまま、もう2008年から2016年まで8年経って、時限爆弾が大きくなって、時計の針だけ進めて、いつ爆発するか分かんないという状況の中で、まさにドイツ銀行が爆発しようっていうのは、これも必ずもう世界中の銀行がそうなります。なんでかというと、こういう金融システムそのものが完全に間違ってるんですよ。そういう根本の話をそろそろしなければいけないのにかかわらず、いまだに日本の政界レベルが低すぎて、もう身を切る改革とか何言ってんだ、うちの神奈川8区で身を切る改革得意な人がいますが、もう目先の金の話じゃないです。で、どうすればいいかというのは、そもそもお金の、誰かが借金をしないとお金が発行されない仕組みはおかしいんだから、誰の借金でもないお金を発行すればいいんです。それ政府紙幣、多分皆さん聞いたことあると思いますけど、政府がお金をすればいいんです。これ本当単純な話です。法律変えればできるんです。どうやるかというと、もうこれ1兆円、例えば100兆のお金を発行するのにどうやるかというと、1兆円紙幣を1兆円紙幣でいいです。これ1万円札にする必要ないです。1兆円紙幣を100万円すればいいんです。もしかしたら手書きでもいいかもしれないです。で、それを日銀に預けます。そうすると日銀は、政府がこれが紙幣だよと、安倍さんの顔が書いた紙幣でも何でもいいんですよ、紙幣だって言えば紙幣です、政府がね。日銀はそれを預かるわけです。もうそうすると普通の預金なわけです。日銀の政府預金口座に、これじゃあ1兆円札になって100万円預けると、政府預金口座にはこれはもうこの時点で電子情報になってます。100兆円って数字が書かれるんです。で、日銀のバランスシートを見ると、日銀の金庫には1兆円紙幣が100万円入ってます。これなんで1兆円かというと、その方が小スペースだからです。それに1兆円紙幣を偽造するやつはいません。お釣り誰もくれないですから。だからそれでいいと。で、そうするともうこの時点で普通の状態なんですよ。政府支出って振り込みでみんなもう払いますから、そうするとここから政府支出っていうのは公務員の給料とか、それから公共事業の支払いとか全部普通に送金して、で、受け取った人は自分の預金残高が増えるわけです。で、それを引き出すときには普通の1万円札です、もうその時点で。で、100兆円札よく政府支援するっていうと、いや、そんな今までの政府と今までの支援と混同するからダメだとか、おかしなこと言う人いますけど、絶対に市中には出ないし、出たってみんなおもちゃだと思うだけなんで関係ないです。もう日銀の、金庫に入ったまま二度と出てこないです。で、皆さんのお金が増えるわけです。で、これ100兆円ってもうこの時点で普通の、要するに預金になります。で、これをやるとどういうことになるかっていうと、まず政府の借金20年で完済します。例えば毎年するのは多分難しいと思うんですけど、仮にですね、毎年100兆を政府支援すったとしますよね。で、税収50兆、これ宮永さん的には今までの税金全く変わらないですから、体感的には全然変わらないです。税金今まで通り同じ金額を取られます。で、政府システムも予算100兆、これも今までと全く同じ予算を組み合わせ、で、皆さんとしては全く何も変わらないわけです。だけどここで100兆の政府支援を吸ってるんで、残り50兆、100兆円予算ですから、残り50兆返せるんですよね。国債残高が830兆円に減ります。で、税収50兆円、皆さんから50兆円徴収して100兆円予算を使うんで、皆さんのお金が差し引き50兆円増えます。
これも今まで通りの感覚です。ここが多分税収と予算が変わらない限り皆さん的には感覚的には全く変わらないです。世の中何にも変わったと思わないでしょう。政府支援が100兆すられて日銀の金庫に入ったところで。でも何が起きるかっていうと50兆ずつ国債残高が減っていくんです。で皆さん的には生活は全く変わらないです。だんだんこれ、だんだんこれ楽になります。後で何で楽になるか説明しますけど、だんだんものすごくお金が回るようになってものすごく楽になります。後で。でこれをずっと20年やると政府の借金なんかなくなっちゃうんです。でそれをやると要するに今までね財政金融の考え方って集めた税金で何をするかっていうここばっかり考えてるんですよ。目先の金ばっかり。税収いくらだから予算いく100普通だったら50兆円しか組めないんですよ。今平気で100兆組んでますけど、これでも一応なんか節制して100兆にしてるんでしょうね。で常に何か要するに子供子育ての予算もっとつけろ、教育費もっとつけろ、当たり前ですよ。世界一のお金持ち国なんだから。そんなことしたって何の問題もないのに金がないって言うんです。税収が足りない、これがこんだけしかないからこれできませんって。そんなもん政府指定すりゃいいじゃないかって話なんですよ。いくらでもできるんです、いくらでもできるんです。でこれをやると何ができるか、これもフェア党として必ずやります。政権取った時にもこれ要するにどういうことかというとお手伝い権と同じなんですよ。ちょっとこれ想像してみてください。ある家族がいますよね。5人家族、うち5人家族なんですけど、で国際的に見れば日本というのは世界一のお金持ち国ということは国家として何の問題もなく存続できるんですよ。自分たちが必要なものを外から買ってきてないものでね、資源とかで自分たちで一生懸命作って売った差し引き黒字なんですよ。全然やっていけてるんです、国家としてね。でこれ家に例えると、まあ、お父さんが働いてて全然それでやっていけてるんですよ。貯金が溜まってる状態だから。で家の中でいくらじゃあうちの女房の大蔵大臣がお手伝い券をすりますと、それをみんなに分け与えます。でお手伝い券を使ってお互いに何をサービスしてもいいですよ。肩たきに使ってもいいし、皿洗いに使ってもいいし、それを使ってどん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 ぐるぐるお金が回ると何が起きるかというと価値の交換が起きるわけです。肩叩いてあげたりとか、今まで何もしなかったのは肩叩いてあげたりとか、じゃあお皿洗ってあげたりとか、いろんなそのじゃあ絵描いてそれを売ったりとか何でもいいです。とにかくお手伝い券をいくらするが誰にも迷惑かけないですよね。その中いくら国内でお金を回そうが何の問題もないわけですよ。ただ例えばねその息子がねあまりにも絵を描きすぎてその画材が必要なんで、それをそのために輸入がちょっと必要、つまり家にそういう画材が必要なんで外に払うお金がちょっと増えました。でも黒字の限りは何の問題もないわけですよ。日本の財政っていうのはそういうことなんですよ。国家として見ればもう盤石なんです。世界一のお金持ち国、ずっと30年間世界一の生産性を誇っていたぶっちぎりの1位の国が、すいません噂をすればなんだけどうちの女房からです。で国家としては全く問題なく存在できて、あとは国内で円をするほうが全部国内循環する話なんですよ。政府支援で100兆をするほうが300兆するほうが誰にも迷惑かけないんですよ。なんでやらないんだ。これやれば何が起きるかというと、まずこれもうねばらまくしかないんです。今の状況はよく本当これも新聞ももう頭が多分腐ってるんでしょうね。ばらまき、すぐばらまき、ばらまきイコールもう悪い印象を完全に植え付けてますけど、ばらまかなきゃいけない時にはばらまかなきゃいけないんです。なんでかっていうと、さっきずっと366兆円相当の黒字がね、3兆ドル相当の外貨で全部海外に貸しっぱなしってことですよね。つまり日本人はそれだけずっと自分たちの身を削って黒字を稼いだんですよね。コストを半分に削ったわけだから。で一生懸命働いて稼いだものが全部全て海外に貸しっぱなしで自分たちが受け取れないということは、この30年間日本の労働者ってのは366兆円相当のただ働きをさせられてるんですよ。それこそサービス残業とかありえない労働時間をね日本の人たちは耐えて
ひたすら価値を作って、そんだけの少ない価値で無理やり自分たちのその身入り分を削って作ったから海外に安い値段で売れて、でそれで黒字を稼げるわけですよ。あと5分じゃ終わんないですね。でだから要するにもうそれだけのただ働きを我々がさせられて、もう誰がどれだけただ働きしたかもうこの30年間では全く分かんないです。たくさんの人も死んでますし、でそれを最も一番公平に分配する方法ってばらまくしかないんです。もう その死んだおじいちゃんのために生まれたばっかりの子供も含めて、もうこれは例えば130兆すれば1人100万円配れるんですよ。今全員に100万円配ってごらんなさい。もうアベノミクスどころじゃなくてインフレはもうすぐもう、まあ、一気にはいかないです。それでも貯める人はたくさんいるんで、もうでも本当にその傾向は見えてきて、それだけで一発で解決します。根本的な問題は何かというと、必要な人のところにお金がないんです。いくらトリクルダウンとか言って今まで通り借金を増やしてお金を増やしとったって、お金を借りられる人のところからしかお金が回らないんで、今のお金のシステムっていうのはヒエラルキーなんです。完全に一番最初はお金を持ってる人がお金を持ってます。次にはお金を借りられる人がそのお金を手にするんです。そういう人たちが全ての決定権を持ってるんです。でトリクルダウンで一番最後にお金も何も借りられない人たちの時にようやくちょぼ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 と降りていくんですけど、今の資本主義の仕組みの中ではとにかく資本家が持ってって株価を上げるために利益を最大化するんで、当然コストは削るし、その要するに本当に労働するだけそれしかできない、投資もできないようなね、お金を持ってない人たちからはもちろん搾取します。トリクルダウンで行くわけないんです。根本的な仕組みだから。でそういう時にはもう一番効くのはとにかくばらまかなきゃいけないんです。もうとにかくばらまく。でまあもうあとはこれ皆さんそうだと思うようなことだけです。子育て補助金1人5万円ぐらい当たり前です。もう子供1人当たり5万円ぐらい毎月配れって話です。もうそれこそ、シングルマザーだろうがシングルファーザーだろうが関係なく、もうちゃんと子供を作ったらそれが社会を育てるっていう、そういう根本的な考え方をしなきゃダメです。大学までの教育無料とか、まあ、高速料金無料化なんか当たり前の話で、そもそもね、国家経営の本質って何かっていう、これ一番下にありますけど、国家経営の本質って分かってない人たちがこの国をもう何十年も動かしていて、とてもそれはもう不幸なんですけど、まあ、GDP を増やすとか黒字を増やすとかそういうことばっかりだと思ってるんですが、国家経営の本質っていうのは今生きてる人たちの時間と労力をいかに大事にするかです。それを最大に利用するか、でそれから、貴重な地球の資源、それをいかに大事に使うか、それが本来の国家経営です。経営っていうのはリソースをいかに大事に使うか。お金なんてリソースでも何でもないんです。で例えば1兆円の穴掘り事業ってあったとしますよね。よくこの話するんですけど、1兆円は大きすぎるわ1億円の穴掘り事業、1億円で穴を掘って埋めるだけのどうしようもない事業なんですけど、それがよく皆さん勘違いするのは、無駄なのは1億円が無駄だっていうんですよ。これ1億円だろうが10億円だろうが100万円だろうが全然同じなんです。お金っていうのは払われたら必ず消えることなく経済の中をぐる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 回っていくだけなんです。穴掘り事業に1億円ももらってる人はずるいと思うかもしれないけども、結局でもそれっていうのは、まあ、トリクルダウンですね。それね、お金はぐるぐる天下の回りまで回って誰かの懐に入るわけです。その機嫌がいい人がパッと使ってね、どっかそこら辺の飲み屋で使って、その飲み屋の人がその恩恵を受けるわけです。お金は絶対なくならないんですけど、1億円の穴掘り事業が根本的に無駄なのは、穴を掘って埋めるだけのその事業そのものが、それが無駄なんです。何も作り出さないから。我々が本気で考えなきゃいけないのは、今生きている人の時間と労力、資源をどうやって大事に使うか。1億円の穴掘り事業でもうそれは一旦使われてしまったら失われ、永遠に失われますから、ね、二度と戻ってきませんからね。その穴掘り事業に従事した人の時間と労力とそれに使った資源というのはもう消えてしまうんです。だからね、そういう根本的な何をすべきかというその事業の本質が最も問われるんです。でそれが分かってない人たちが国家経営をするとどういうことになるかというと、 GDP 増やすとかね、輸出を増やすとか、もうそのお金のことばっかりで頭いっぱいなんです。だから東京の方でカジノを作るとかまた言い出す、武器輸出産業をするとか言い出しますよね。バカじゃないかって話なんですよ。その事業の本質がただの博打とか、それからただのそれがもう破壊でしかない。でそのために今生きてる人の時間と労力をそれに使うのかって話です。
アメリカがいい例なんです。たくさんの人の才能と時間をそれに使っているから彼らは世界一の借金大国になってるんですよね。だから根本的に考えなければいけないのは何が一番大事か、何をすべきか、そういうことを考えるとしなきゃいけないことは全部、高速料金無料化っていうのは何かっていうと、今生きている人たちの時間と労力を最も大事にするためには、動こうと思った時に例えば高速料金がいくらだとか、あと交通費なんかも本当に国費負担、もうこれも本当に国鉄のままで良かったと思うんですけど、要するにね、何か動こうと思った時にそれを阻害する要因は全部取り除かなきゃいけないんですよ。なんでかっていうと、それ例えば高速料金が高いとか電車賃が高いから動かないとか何かしないっていうのは、それだけでどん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 時間の機会損失なんです。どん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 我々はもう生物時計は進んでいて、必ず時間を失っていて死に近づいていくんです、全員が。だから今何かをしないっていうことはとても大きな損失なんです。それを阻害する全てのものは取っ払わなきゃいけないんです。だから高速料金もそうだし、例えばその銀行の振込手数料、収入印紙とか、全てのそういう人の活動を阻害するものは全部取っ払っていくのが、それが本来の国家経営なんです。それを本当にやった時に多くの人たちが自分たちの時間を本当に大事なことのために使えるようになる。その時に国家というのは本当に大きく発展するんです。その目先のお金ではなくて、そういう本質的な大事なことをしっかりと見据える政治家が、それを哲学と思想の目でしっかりと見抜いて何をすべきかということを 今決めていかなきゃいけないんです。でそれがだから、例えば、今挙げるとするならば、少なくとも今やらなきゃいけないのは再生可能エネルギーの開発とかね、それのインフラ整備とか、もうね、国内でお金をどんどん回せばいいんです。だってこんなんいくらやったって結局輸入は多少増えるかもしれないけど、我々は30年分の黒字が持ってるわけですよ。それでいくら輸入を増えて、いくら国内にお金が回ったって誰にも迷惑かける話じゃないんです。我々は国家として世界一やっていける国なんで、だから今国内でやらなければいけない全てのこと、それはもうお金がいくら動くかとか GDP がいくらとか、そういうとか全然関係なくて、もっと我々が今本当にしなければいけないこと、先々の子どもたちのため、世界中の子どもたちの笑顔のため、もう本当に大事なこととは何なのか、我々は何のために生まれて何のために生きているのか、本来日本という国は何のためにあるのか、そういう根本的なことを考えて、これが大事だ、今これをやるべきだということを明確にメッセージとして発せる 人が政治家としてこの国をリードしていかないと、我々が進むべき方向性というのは見えていかないんですよ。で、でもこの話はね、ちょっと長くなるので、ちょっとスキップしますね。そんなことして大丈夫かってよく言う人がいます。政府支援発行して大丈夫かとか、インフレにならないかとか、財政規律とか、これ簡単に言いますけど、財政規律っていうのは、要するに税収の範囲内で、やるってことですけど、もう20年やってないじゃん、そもそも。財政規律どこ行ったっていう、政府支援以前にもう20年間我々は50兆円しか税収ないのに100兆円の予算を平気で組み続けて、それを政府の借金で賄い続けてるんです。こんなもん最初からも存在しないんです。で国債の暴落とかありえないです。国債どんどん減ってきますから、どんどんお金返していくから日本政府の国債って少なくなっていくんですよ。買い手いますから、いくらでも。でインフレはいずれなります。でもインフレの方がよっぽどいいんです、デフレより。なんでかというと、デフレっていうのはとても非人間的なんです。デフレっていうのはお金の物の値段が下がります、今より先な。だからちょっと待とうかってなるんですよ。で人間って常に前に向かって進んでるんです。今この瞬間何をするかな、必ず将来の何かになるって分かってるから今なんかするんですよね。それをお金がないからとか、もうちょっと待てば安くなるからって言って行動を抑制しておくと、何が起きるかっていうと、インフレだろうがデフレだろうが関係なく、我々は死に向かってどんどん進んでいくんです。どんどん時間が無駄になるんですよ。で日本中の人が今デフレだからちょっと何かをするのをやめとこうと、子供たちだったら一番本当損失は今しかできないことがもうたくさんあるのに、それをお金が理由で今できないっていうことはどれだけの損失か。もうこれね、お金で考えちゃダメです。お金で考えたらもう計算できないです。計算できないぐらいこれはもう損失が大きいです。だからデフレよりはるかにインフレの方がいいです。インフレだったらお金の価値がどんどん落ちるから今使って今やるんだけど、どんどんインフレがあまりになると忙しくなりすぎちゃうんで今使わなきゃと。
今使わないからどんどん何でも使うことになっちゃうんで忙しすぎるんで、ある程度コントロールすることはできるんですけど、実は、政府支援を発行した方があのお金のコントロールははるかにやりやすいのは、まあ今日は時間がないので説明しませんが、それは日銀の今までの金融調節よりもはるかにやりやすいやり方です。今までの日銀の金融調節、何が根本的問題かというと、お金を減らさなければいけないときに金利を上げるわけですよ。金利を上げるとどういうことになるかというと、借りられない人から借りられなくなるわけ、借りられない人から借りられなくなる、苦しい人から破綻していくんです。でただ単にお金を減らしたくてインフレを抑制したいだけなのに、結局真綿で首を絞めるようにその経済的に弱い人から殺していくんです、日銀の金融調節は。だから景気変動ってやるたんびにどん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 格差が広がっていくんです。金利を上げるたんびにその苦しい人から借りられなくなる、逆に金利を下げると楽な人から借りられるようになるんです。本来金融調節とそういうその格差を拡大するっていうのは全く同じことではあってはいけないはずなのに、それを同時進行でやるのが今の金融調節です。だからそんなバカなことをいつまでやってんだっていうことをそろそろ誰か言い出さないのかな。誰も言い出さないんで。あとまあ資産価格の高騰とか株、これあのお金の価値がインフレになるとその資産に投資してそれをヘッジしようっていう人が出てきます。でこれも後で今日は説明できないんですけど、ちゃんと対策は考えてます。そもそもこれは、一言だけ言いますけど、個人が土地を所有するっていう概念がもう完全に古いと思ってます。僕はその土地の公有化を絶対に進めないといけないと思ってます。それは今日説明できないんで、いずれまた説明しますけど、で今までまあ大急ぎで話していますけど、どういうことかっていうと、ちょっと対局を見てください。これはもう本当俯瞰で見てください。もうこれは、それこそ宇宙人になった気持ちで地球の外から見てください。地球人はなんか分かんないけど、お金っていうものを発行してそれで交換してるよねって。で結局別にお金、本当はお金が欲しいわけじゃない、こっちですよ、欲しいのはね、意味があるのはね、お金だけあったって意味がないね、せいぜい燃やすかお尻拭くぐらいですよ、あっても紙幣で、要するにね、これだけ増やしても意味ないわけですね。で今さっきの説明で言うと、これがどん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 増えていくんですよ。これも増やすのには当然限界があります。地球の資源は有限です。場所も有限です。人の数もそんなにもう数学的にどんどん増えていくわけじゃありません、基本的にはね。これは当然ある程度、まあ普通のものっていうのは自然に任せておけば減価します。壊れたり腐ったりするのが自然です。で畑の作物だって1年に1貫しかなりません、海だって山のもんだって育つのには時間かかるんです。でこれがどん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 勝手に増えていくんで、どういうことになるかというと、これをとにかく増やさなきゃいけないということで、経済成長を我々はずっと強制されてきたんですよ。世界中の人たちが、日本なんかもうずっとそうです。ひたすら未だに政治家、全部の政治家、政党政治家、経済成長、バカの一つ覚えです。本当にバカの一つ覚えです。それを嫌になるぐらい、本当にこれ必ず止まります。でバランスが当然崩れるんですよ。絶対この仕組みは立ち行かないんです。必ず立ち行かないんです。もう立ち行かなくなってるんです。2008年のリーマンショック前夜の時に何が起きたかっていうと、これ世界 GDP の 3.5 倍の世界金融資産がすでにあったんですよ。もうお金だけバブルが発生してました。今もう全くもう多分それより増えてるでしょう。これはどんどん増えていくのに、これはもうそんなに増えてないですから、必ず破綻するということです。世界中で今の金融システムは必ず破綻します。今の金融経済、今の金融資本主義、必ず破綻します。もう破綻は見えてます。で実はもっと恐ろしいことに、これさっきのとこだけ見えてるもんだけ見てるとここだけなんですけど、ほとんどの人はここね意識しなさすぎです。最初にお金の発行の仕組み、誰かの借金としてお金発行されるって言いましたよね。つまり僕が100万円預けたのを99万円、お金を貸して、でそれを受け取る人がいるんですよ。要するに99万円借りた人は99万円の借金なんですね。で99万円を受け取った人は99万円のお金を受け取ってるんです。つまりプラスとマイナスが同時に生まれるんです。必ずこれだけのお金の裏には
これだけのお金の裏にはこんだけのマイナスがあるんです。これね、お金、今の金融経済って言うてしまうと究極のゼロサムゲームなんですよ。これみんこれ差し引きゼロなんです。で、差し引きゼロのものをみんなに平等に分けるとどうなるかというと、みんなゼロなんですよ。で、生きてる人っていうのはゼロは食えないんです。必ずプラスのものを食っていかないと生きていかないんです。だから必ず、まあ、これを集めるのが上手い人たちはこれたくさんたんまり集めます。でも集めるのが上手くない人は社会保障で救うことになりますよね。短期的にもゼロじゃ食えないから、マイナスじゃ食えないから、プラスを与えておくことになります。だから今のお金の発行の仕組みはどうやっても結局必ずこれが同時進行で増えていくんで、これを増やせば増やすほど、要するに今食べられない人たちを社会保障で救うために政府が借金をしてお金を発行して、そしてそれを使って社会保障で救うと、その分のマイナスがここに生まれてるんですよ。でどうやったって今生きてる人たちはプラスしか食っていけないんで、必ず先食いしてきます。今生きてる人たちがプラスを全部食ってるんです。どこ行くか当然の秘訣ですよね。まだ生まれてない人たちに行くんです。今生きてない人たち、それしか押し付ける方法がないんだもん。だから政府の借金800兆円になってます。当然子どもたちの後払いは税金です。でこれを無理やり、彼らはもうひどい目に遭ってますよね。もう二重三重の意味で今の金融システムの根本的な欠陥のツケを負わされるんです。後払いの税金どんどんどん押し付けられます。もう刻一刻と増えてきます。でそれを無理やり続けるために、これを無理やり増やそうとすると、まあいろんなおかしなことをやりだしますよね。もう無理やり経済成長をやる、それこそ遺伝子組み換えで単位面積あたりの作物を増やす、とにかくこれがどんどん加速度的に増えていくんで、それと合わせるようにしてこれも増やすために無理なことを散々やって、最終的には地球が壊れます。ボロボロになった地球を子どもたちは後で渡されるんです。でこういうね、本当の真実、本当の対極を見て、おかしいだろそろそろって我々大人が真剣に言い出さないと、もう子どもたちの未来は真っ暗です。で、すでにそれを敏感に我々は感じてるんです。だから子どもが減ってるんです。今この瞬間、この状況でもこの仕組みというのはとてもおかしな状況になっていて、先ほど言った日本の政府の借金、我々の誰かが持ってるんです。資産はおおむね機関投資家に資産を持ってる人、例えば年金運用基金、年金を持たれている方々はそこで運用して、その政府の借金の今、金利は年利息は大体年間10兆円になってるんですよ。それを受け取ってるんです、我々間接的に。その運用益の中から我々は年金を受け取って、僕はまだですけどね、皆さんもしかしたら受け取ってる、責めてるんじゃないです、こういうそういう仕組みになってるって話です。でその10兆円の利息を結局毎年政府は払えないから、何をやってるかっていうと借金をして払ってるんですよ。つまり子どもたちの後払いの税金にして払ってるんです。巨大な格差拡大マシンなんです、この仕組みそのものが。だから少子高齢化って問題だ問題だって言います。この問題解決しないで少子高齢化なんて解決するわけないんです。年金の問題も全部そうです。この問題を誰も言い出さない、こういう根本的な問題を言い出さない政治家政党は全部役立たずです。全くいらないです、これからの時代で。どうやって変えるかっていう話ですね。これはもうまずこういう真実を多くの人が知ることです。でこういう話をしろと言われば、私どこでも出かけていつでも話をします。皆さんが本当におかしいなと思ったら、本当に変えたいなと思ったら、そういう人たちを集めて、でみんなに知らせる必要があります。私はそのために残りの人生かけるつもりでやってます。で当然こういった声をもっともっと大きくしなきゃいけない。でそれはやっぱりメディアに出たりとかしなきゃいけない。でただその評論家、元金融ディーラー、そんな肩書きで出たって相手にされないです。だから僕国政に行きます。神奈川8区から飛び出します。もうチャンスはもうそこまで来てます。もしかしたら今年の末、または来年の1月に衆議院選挙解散あるかもしれない。その時に神奈川8区民進党の代表代行がいます。もうすっかり賞味期限切れの枝健二です。その首をバサッと切って出てった時に、全く新しい政党政治家が出てきた時に、こいつは何だと必ず注目が集まります。その時に 全国に向けて私はこういう話をします。
それそうだって多分日本中の人が思うんですよ。なんでかって分かってんだもん、こんな単純なことは。小学生だって分かります、こんな当たり前の話。それをちゃんと知らせれば日本は変わります。日本が変わった時に世界は変わるんです。なんでかっていうと、日本っていうのは世界一のお金持ち国って最初に言いました。それだけの世界一の、生産性と世界一の黒字を持ってるんです。でその国が今まで通りアメリカの腰巾着で赤字を補填するためだけに働くのか、もっとそうじゃなくて、我々は世界中の人たちのため、もう未来の子供たちのため、本当に我々がそのために働くかという、そういうちゃんとした新しい使命を帯びた時に、日本は世界を変えることができます。それをやるために神奈川発からその風穴を開けて、その小さな小さな希望の光を作って、それを日本中を照らして、それから世界中を照らすだけの大きな希望の光にするために、我々は、私はこんなフェア島で作って、次のもう3ヶ月後です。もし本当に真剣にこいつだったら、もしかしたら日本世界変えられるかもしれないと思っていただければ、皆さんこの本当に3ヶ月後の衆議院選挙で手伝っていただければ、江田健二の首を落として全国に出ていくという、その戦略で動いてます。まあ大体そんな話です。質疑応答だいぶオーバーしましたけど。はい、ありがとうございました。